皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。2020年明けましておめでとうございます。今年も何卒滝沢勝成を1年よろしくお願いいたしますという毎年恒例の新年の挨拶動画でございます。わーん、2020年やってきましたねやってきましたね。マッハでやってきましたね。数年前にほら、オリンピック決まったじゃないですか。2020年東京オリンピックババンっつって、で僕はテレビとかあんま見ないんでちょっとこう席に疎いんですけども、やっぱりそういうニュースとかね、あの話とか耳にして、あ、そうなんだっていう程度だったんですが、でも言うて2020年でしょっつって、2020年でしょ、すっごい先じゃないっつって、え、だって数年後でしょ2020年東京オリンピック、まあそこかも分からんけど、え、全然先のことじゃねえかって思ってたんですけれども、マッハでやってきましたね。でもそういう人いませんか？なんか、ね、東京オリンピックが発表になった時に、あ、まだ全然数年後じゃ、まだまだ2020年なんかまだ来ないよとかって思ってたけども、やべえ、来たーみたいな感じで、驚いてる人、僕だけじゃないと思うんですけども、どうでしょうか。マッハでも、ね、1024キロでしたっけ？ちょっと気圧で速度変わるから、なんか何気圧だかわかんないですけども、まあすごい音速でやってきたような感じでございます。マジびっくり、マジでびっくり。まあでもそんな2020年ですけどね、今年も1年頑張っていこうかと思いますので、ぜひとも最後までよろしくお願いいたしますということでございます。っていう毎年恒例の雑談動画なんですけども、これまた毎年恒例のごとく、ギターの上達に役立つような知識は一切出てきませんので、その辺はご注意くださいませ。家事、掃除洗濯とかしながらね、通勤通学でこうどんぶらこうとかしながら、のほほんとした時期にのほほんと雑談を楽しんでいただければ幸いでございます。よろしくお願いいたします。そして、毎年恒例のごとく、今年も書き初めをいたしました。ババン！書き初め。毎年恒例の書き初めでございます。ちょっから過去の話をさせていただきますと、2018年の書き初め、覚えてらっしゃいますでしょうか？2018年は、はみ出すワンっていう、ああいうのがありました。はみ出すワンつって、はみ出す。2018年、はみ出す。あれ何があったかっていうと、2018年は、この歌いそカフェっていうお店を契約したばっかとか、契約したところとか、契約するところとか、なんかそんな感じの時期だったんですよ。だから平たく言うと、お金がない時期だったんです。平たく言うと、すごく。お店を契約するってもうめちゃめちゃお金かかってさ、契約金とか保証金とかもいろいろあるんですけれども、すっごいお金かかって、もう、びっくりしたわけですよ。すっからかんなわけですよ。普通は、借り入れしたりとか、誰かから借りたりとかして、ちょっとこの保険みたいなのを作ってから払うんですけれども、僕の場合でそういうの全くやらなかったんで、本当にもう手持ちギリギリ足りて、マジで、本当もうギリギリ足りて、お金がギリギリ足りて、で、それをこの払って、で、もう、やべえすっからかんだマジでもうちょっと、もう初月の家賃がもうすでにやばいんですけどみたいな感じのところからスタートしたんですよ。で、普通はさ、ほらね、保険かけるわけじゃないですか。そのね、借り入れたりとかさ、なんかいろいろね、保証あったりうんたらかんたらとかするわけじゃないですか。けど僕はそれを一切やらずにやったんで、もうドキドキしちゃったと。ドキドキしてしまったと。で、普通だったら、まあ、普通っていう言葉が適切かどうかわからないけれども、ある程度まともな神経をしていたら、誰かから借りたりとかして、そんなことで保険を作ると思うんですよ。もし万が一何かあった時用に、保険みたいな蓄えを作って、走り始めると思うんです。けど僕はもう、ノリと勢いでゴーみたいな感じで、もう何も持たない状態ですっからかんで行ったんですよ。だからもうそこの時にもうね、ちょっともうせっかくだからもうどんどんはみ出していこうと。もう普通っていうか、まあそのね、常人だったらその、ちょっとね、知り込んだりとかね、ちょっと諦めたりとかね、ちょっとこう違う方向考えたりとかする中で、俺はもうどんどん太鼓で行くぜ、うわーみたいな感じで行こうっていうはみ出すっていう話でございました。で、おかげさまで2018年中、一応お店を存続することができまして、本当にその説はありがとうございます。あれはね、ナチュラルにね、半年ぐらい、そうだな、うまく転がんなかったらもう半年もね、持たなかったぐらいの勢いで、結構カツカツでした。受けるよね。ね、お店できましたーつって半年後、閉店つって。わかりやすくこの売れなかった飲食店みたいな感じにならなくて本当に良かったなって感じだったんですけど、でも可能性としては多分にありました。可能性としては多分にありました。ドキドキしちゃった、ほんまに。で、その2018年中が落ち着いて、2019年中、は、なんかこう、新しい環境を手に入れたことで、もっといろんなことやっていこうっていう気持ちに、シフトしたんです。まあ、アフタービートという楽器屋さんを辞めてから、その、自分の習慣とかさ、毎日の過ごし方とか、その仕事の仕方みたいなのが、180度こう、ガッと変わったわけなんですよ。
で、生活がね、とりあえず落ち着いたんで、なんかこの環境をうまく活かして、たくさんいろんなことをやっていきたいなと、常々思ってたんです、2018年中は。なんで2019年は本当もね、その思いついたこととかやりたいなと思ったことも片っ端からやっていこうと、そういう一年にしていこうと思って2019年の書き初めは全力で俺っていう書き初めをいたしました。全力で俺。もう自分らしく生きるためには何も惜しまねえみたいな感じで、あれやりたいと思ったらやりましょう。あれ欲しいと思ったら買いましょう。あそこ行きたいと思ったら行きましょうみたいな感じで、もう本当もう思いついたら即実行、思いついたら即実行みたいな感じで、たくさんいろんなところを、突っ込んだりとか、なんかいろんなことやったりとかしてるような感じでございます。で、それの回あって、もうすごい、こういう関係みたいなのがもうめちゃめちゃ増えて、なんか企業のなんか社長さんとか、取締役さんとか、会長さんとか、そういうのもあるし、YouTuber とか、ギタリストとか、そういうのもあるし、なんか単純にその友達としてもすごいめちゃめちゃこう交流が増えてきて、本当もうね、すごいこのエキサイティングでこう刺激的な、一年でございました。で、その環境とかを手に入れたことで、その自分自身もそのなんだろうな、その刺激になったりとかしたし、あと、物とかもね、すごいたくさん買った。あの、楽器とかすごいたくさん買ったし、リペアとかにもすげえお金かけたし、あと、こういうカメラとかレンズとかもさ、結構一発一発が、あの、結構高いんですけど、こういうのもそうお金かけて、照明とかもそうですし、もうお金かけて、あと、そうですね、スピーカーとかもそうですね、もうそういうのに全部そのお金かけて、もうすごいもう投資みたいな感じですっげえお金、使いました。ぶっちゃけ言うと。もうすげえお金使いました。2019年中は。で、そのたくさんお金を使って、たくさん環境を変えていって、たくさん投資をしていく中で、まあ、いろんな習慣を手に入れたりとかしたわけなんですけれども、なんかこう、新しいことができた、ものとか手に入れたから新しいことをして、新しいものを手に入れたから新しいことをしてって感じで、この習慣をたくさん増やしていったら、なんか途中からこのアップアップになってきてしまって、なんかこれ良くねえなっていうのが時期がね、ちょこちょこあったんですよ。それがまあ2020年のあれにつながるんですけれども、簡単に言うと、あ、どうしようかな。先にこっちを話しましょう。2020年の書き初め、こちらでございます。ババンババンバンバン。はみ出す全力で俺と続き、2020年はこちら。ズルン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 。捨てる。ババン。ドドン。ガーガン。捨てる。物、環境、習慣をできる限り捨てていこうと、いうような感じでございます。僕の人生の中のプライオリティっていうのももちろんあるんですけれども、皆様あると思いますけども、あるんですけれども、まあそのプライオリティのさ、一番てっぺんにさ、それは家族とか、まあそう、ありますけどね、まあ家族とかそういうのは一旦置いといて、そのプライオリティの一番上に来るものって何やろかって話になってくると、まずそのギターを練習したい、ギター上手くなりたいっていうのがね、やっぱ一番にあるんですよ。ギター上手くなりたい、とにかく。で、ギター上手くなりたい、で、それを叶えるためにはさ、どうしたらいいかというと、もちろん練習しかないんですけれども、じゃあこの練習をするためにはどうしたらいいかっていうと、時間を作るっていう作業が必要になってくるわけなんですよ。けど僕も皆さんもさ、同じ24時間ってこう、パイの中で毎日毎日生きてきてさ、まあそのご飯食べるとか寝るとか風呂とかいろいろこう、作業がある中で、その仕事とかある中で、まあこう、やっぱりこう、一つ一つのこうね、どうでもいい習慣とか、自分の趣味の習慣とかたくさんあったりとかするじゃないですか。で、この中で、そのね、ギターの練習の時間をね、いかにこう作るかっていう話になるんだけれども、皆さんも少なからず心当たりあると思うんですけども、やっぱりこうギターの練習、あ、今日やろうと思ってたけども、疲れちゃったからやめようとか、あれやんなきゃいけないからやめようとか、なんかこれしなきゃいけないから明日でいいやみたいな、今日ちょっと疲れちゃったからもうサボろうみたいな感じだったりする時もあるじゃないですか。ご多分漏れず、僕もね、結構そういうのがすごくあって、なんか2019年は本当反省の日々という感じです。もちろん2019年中、もうたくさんライブしたし、たくさんギター練習したんで、1年中にその上手くなってはいるんだけれども、なんかこう、もっとできたんじゃねえかなって思うんですよ。もっとできたんじゃねえかなって。自分の中ではその1年間で上手くなったけれども、多分ね、すごい分かりづらいところの上手さなんです。そうじゃなくて、生放送とかライブとかでさ、こう、バッと見てた時にさ、なんか、あれ、竹雄さんなんか、また上手くなってねとかさ、あれ、竹雄さんなんか、また変わってねみたいな、なんかまた進化してねって思ってもらえるぐらい、なんか上手くなり続けなければいけないんじゃないかなっていうふうにこうちょっと思い始めたんです。思い始めたというかもうずっと思ってたんだけども。その環境を作るためにはちょっとこうね、いろいろ持ちすぎなものを一回ちょっとこう排除とか捨てるとか言ってちょっと言葉が過激だけれども、まあその時間配分をね、しっかりこの考えていこうというそういう話でございます。で、その捨てるものは二つあって、一つ目はその習慣ですね、習慣。自分のその、生活サイクルの中の、そのやることとかやらなきゃいけないこととか、そういったこう習慣の一つです。すごい分かりやすいところでいくとすると、お酒とか、
僕すごくお酒好きで毎日毎日飲んでしまうんですけれども、なんかこう2019年中そのギター上手くなりたいとかギター練習したいとかって思いがありつつも、なんかこう毎日毎日お酒を飲んだりとかしてて、なんかこうついて酔っ払うとさ、このどうでもいい時間の過ごし方をしてしまうんですよ。どうでもいい時間の過ごし方、まあ、わかるじゃないですか。なんかこう動画見ながらグダグダしちゃったりとか、なんかこう本とか漫画とか見ながらグダグダしちゃったりとかで、その時間がさすげえ長かったりとかするからさ、翌日に響いたりとかしてさ、なんかうわーこんなはずじゃなかったみたいな感じのってあるじゃないですか。でなんかそれをなんかねちょいちょいする中でなんかそういう自分がね、なんかねめちゃめちゃ損してるような気持ちになってきたんですよ。だから誰かからやめろとか誰かからやめてほしいって言われたわけではなくて、なんか俺これすごい損してる気がするぞっていう、気持ちになってきたんです。だからといってもね、俺はもうこの時代酒飲まねえってわけじゃないんだけれども、その捨てる習慣の一つとしてちょっとお酒の時間はね、少し積極的に減らしていこうかなというような感じでございます。これがまあわかりやすい例。その他にもね、そのご飯作ったやんたらかんたらとかもいろいろあったりとかするんですけども、そういったものをね今までこう100使ってたならば50にしたりとか40にしたりとか、もしくは0にしたりとかして、だからどんどんそのね自分へのその時間の使い方を高めていこうっていうのがちょっと一つの目標でございます。習慣を捨てる、物は全く買ったから捨てないですけども、でもしかしたらそのね環境を捨てるってのもあるかもわからないけれども、その辺はちょっと臨機応変に対応していきたいなという感じでございます。ギター上手くなりたいがゆえに、ちょっとこの捨てていこうという感じでございます。で、2つ目の捨てるものとしては、なんかちょっと言葉がはばかられるんですけども、なんかこう自分を捨てるって感じですかね。自分を捨てる。なんかこう、今までの自分を、今までの自分を捨てるんだ、みたいな。なんかそんな感じでございます。捨てる。さっき言った通り、その2019年中、すごい交友関係が増えたんですよ。で、その中で、その世間をたくさん知ることによって、なんかこう、へこむ部分とかもあったりしたんです。例えば、高校生の頃、僕すごくアホだったんで、まあ皆さんは少なからずあると思うんですけども、高校生の頃とか僕すっごくアホだったんで、もう自分が最強、自分が最高だと思ってたんですよ。もう自分が黒といえば黒だし、自分が白といえば白みたいな感じで、もう自分がこうなんだから、もう世間はこうだみたいな感じで、もう自分に自信超たっぷりな、わかりやすいアホだったんです。けどそのアホは、その、二十歳になったりとかさ、25とかになったりとかするさ、ちょっとずつこの世間をしていくわけなんですよ。で、その中で、あ、俺言うことでもねえなっていうことをね、身の程を知るみたいな、瞬間がたくさんあるんです。わかりやすい、そうですね、僕が、二十歳ちょっとぐらいの時に思ったことっていくとすると、音楽とかギターとかを、最初始めた頃って、なんかそれめちゃめちゃこうね、楽しく弾いてて、バーってなって、で、そこ弾けたからさ、あ、俺これ天才じゃねってずっと思ってたんですよ。あ、俺これ超最高じゃん、俺やべえなって思ってたんですよ、ずっと。けど、なんかすごい、年を重ねれば重ねるほど、それはそうでもねえっていうことが分かってきてさ、それの一番印象的だったのが、二十歳ちょっとの時に、そのギターの先生の仕事を始めるわけなんですけれども、二十歳の時にギターの仕事を始めるわけなんですけども、先生の仕事。その時になんかね、すごくこう痛烈に思ったことがあって、まあやっぱ勉強しなきゃいけないからさ、いろんな本読んだりとかさ、練習したりとかするじゃんね。で、その時に、すごいこの世界を知れば知るほど、音楽を知れば知るほど、ギターを知れば知るほど、練習すればするほど、自分がいかにちっぽけかってことを知っていくことにつながるような気がしたんですよ。もうそれたくさんね、いろんなギタリストを知れば知るほど、うわ、すげえって思うけれども、もうね、上にはたくさんいるんだな、俺全然じゃんってことにつながるし、音楽をね、たくさん勉強すれば勉強するほど、うわ、そこにはまだまだすごい深い知識とかセンスとかそういう話があるぞ、俺が知ってるのはまだこんだけじゃねえかみたいな感じで、その意の中の蛙じゃないけれども、すごいこの身の程をたくさん知ることにつながったんです。それと同じようなことが、結構人生規模でもあったりとかして、例えば、西尾さんの動画とか皆さん見ますか？西尾さん。西尾智也さん。西尾さんめちゃめちゃギター上手いじゃないですか。で、その、ギター上手い動画とかをね、こうパッと見たりとかすると、すげえ上手いなって思うわけなんですよ。で、その、よく仲良くしてもらってる高鍋良二さんとか友達とか、最近すごいもうね、頑張ってるからチャンネル登録とか再生回数とかもすごいズバーッと上がってるからさ、なんか旗から見てすげえなって
思うんですよ。山口さんの動画とかもね、その試し引きとかすごいこの好評ですげえなって思うし、コージュさんの動画とかさ、こうツイッターパッて開くとたまにその演奏動画アップロードしてるからさ、こうパッて再生すると、うわー、コージュさんめっちゃアメンみたいな感じでその盛り上がるわけですよ。リッキーさんとかもすごいいい動画作ってさ、ヤマハとタイアップしちゃったりとかしてさ、うわー、すげえ、リッキーさんすげえとかなったりするわけなんですよ。けどそういう方々を見てると、俺もっと頑張んなきゃいけないんじゃないかなっていう、こう自分をそねむ気持ちになってくるんです。じゃあチャンネル登録もっと増やさなきゃいけないんじゃないかなとか、もっとギター練習しなきゃいけないんじゃないかな、もっと頑張ってその企業案件みたいなのね、もっと発展させなきゃいけないんじゃないかなとか、なんかそんなこと思ったりとかしてさ、ね、もっと自分頑張んなきゃいけないんじゃないだろうかっていうね、俺は全然大したことないんだ、もっとやることあんじゃねえのかなみたいな感じで、この自分をそねんでしまう気持ちっていうのは、すごいあったんです。けどこういう自分をね、ちょっとね、今年はね、しっかりこう捨てていきたいなという気持ちにすごくなりました。これさ、そういうのに悩む気持ちって、まあ、少なからず皆さんもあると思うんですけれども、それに悩んでる時期ってさ、なんか気づけないっていうか、分かってたとしてもなかなかそうは思えないですよ。けどその自分ね、と他人をその比べてしまっても意味がないっていうのはさ、やっぱりね、とてももうね、明白なことでございまして、まあ、例えばだけど、二つぐらいあるけどさ、理由としては。一つ目としてはさ、例えばその宝部さんがチャンネル登録20万になりました。うわ、すげえってなったとします。じゃあ僕もでそれに負けずとね、追いつこうと思ってチャンネル登録を増やして、じゃあ40万、50万とかって増やした時に、じゃあそこで満足するのかとなったならば、そうじゃないじゃないですか。例えば仮に僕が50万人になったとしたならば、もっと上の人、60万、70万、100万、200万っていう人が、もう日本にたくさん、世界中にたくさんいるわけで、そんなね、チャンネル登録なんて、そんなね、一つの数字だけで、その自分と他人を比べてしまってたら、もういつまで経ってもキリがないわけなんですよ。ギターのレベルとか、うんたらかんたらもそうっすよね。そのギターがうんたらかんたら、こんだけ上手くなればいいのかなっていう感じで、上手くなったとしても、結局は、ね、世界に目を向ければさ、もっともっと上手い人たくさんいるわけで、結局そのね、そこで見ててしまっても、全然、意味がないっていう話に、なってくるんですよ。で、そこで、そのね、もう比べるのやめようって思うことが一つ。で、もう一つとしては、これね、僕のね、強い、原因として認識してるんですけども、発見したんですけども、2019年中に。僕は基本的にその自己評価超低めみたいな感じのところがあるんで、悪く言うわけじゃないんですけども、僕にできることは、もう誰にでもできるっていうふうに思うタイプ。なんです。僕にできるんだから、もう誰にでもできる。もうこんな自分にできることなんだから、もうあなたもできるし、あなたもできる、あなたもできるみたいな感じで。もうそのギターを演奏するとかもちろんそうだし、歌詞を書くとか曲を作るとかもそうですし、なんかこうパソコンとかでいろいろ編集作業とかしたりするのも絶対みんなできるはずだし、このカメラとかで撮影うんたらかんたら、照明うんたらかんたら、そのお店を持って営業うんたらかんたら、料理がうんたらかんたらとかね、そのね、起業してうんたらかんたら、個人事業主がうんたらかんたら、お金を稼ぐうんたらかんたら、ネットビジネスがうんたらかんたら、まあ、いろんなことをやってるけれども、いろんなことやってるけれども、もう僕ができるんだからみんな絶対できるはずなんですよ。でもこれはね、今でももちろん思ってるんだけど、自分は天才だから俺しかできないとかっていう思ってることはもう一切ない。絶対みんなできる。絶対練習すればできるし、時間をかければできる。で、そこなんですよ。時間をかければできる。ここをやろうって選んで、努力をして、時間をかけて、その、達成するためのそれ相応の、なんだろう、この自分の、なんだろうな、その、力を使えば、誰でも達成できるはずなんですよ。なんで、その僕が自信を持っていいところとしては、ここを選んだことに対しては自信を持っていいはずなんですよ。誰でもそこを目指して、向かえばたどり着くんだけれども、でもその向かわなかったりとか、向かえなかったりとか、他のものを選んだりとかする中で、僕はそこを選んで、そこを手に入れて、そこにたどり着いたわけで、これに関しては自信を持っていいはずなんですよ。そこはすごくこう大事にしていきたいなという流れです。それにこうしっかりこの気づいて、そこは、なんだろうな、その自分を捨てることのきっかけの一つになればなという感じでございます。ちょっと話は違うんだけどさ、ほら、基本的に僕はさ、その、皆さんにいろいろこう、なんだろうな、勇気づけるっていうとちょっとなんかおこがましいんだけれども、いろんなことをね、この感じてもらって、できないことをできるに、するためのきっかけになれればいいと思ってるんですよ。わかりやすいところで言うと、そのギターレッスンとかですよ。そのギターレッスンとか、こういうテクニックができない、あの曲が弾けない、これができないっていうふうに、こう皆さんが悩んでるのを手伝って、一緒にできないからできるにしていこうじゃねえかっていうタイプなんです。だからそこで僕がさ、ほらね、俺天才だから俺にしかできないんだよって言ったら、もう話が全然終わっちゃうじゃないですか。で、別にそれ、だからこそそう思ってるわけじゃなくて、本当もう僕の根本として、もう自分は大したことない人間であって、まあ、それそのね、この選び方をしてきたから今の形があるけども、皆さんもちゃんと選べば、
できるんだよってことはね、これはもう根本的に、根本に置かないと、もう僕の存在の、なんかこう、もう矛盾につながってしまうんで、そういう気持ちが、すごくあるんですけど、なんとなく分かっていただけますでしょうか。ちょっとややこしくなってきたな。まあそんな感じです。一つ目の捨てるとしたら環境とか物事とかそういったことを捨てる。二つ目に関しては自分を捨てるということでございます。この二つの捨てるを、ちょっくらですね、念頭に置いて2020年は過ごしていきたいなと思っております。で、捨てるとは全然別次元の話になるんですけれども、なんかね、2020年、ちょっと、真面目にギター弾きたいなと思っております。真面目にギター弾きたいなと。その、たくさん練習をして、たくさん上手くなって、いろんな演奏ができるようになってきて、なんかそういうのができるようになってきたら、なんかもっとね、ちゃんとギターを弾きたい。別に今までもその、不まじいとかさ、なんかふざけてたりとかさ、チャラチャラしたわけじゃないけれども、なんかもっとこう、真摯に向き合ってギターを弾いてみたいなっていう、なんかこう、いう気持ちになってるんですよ。なんかこう、アーティストじゃないけど、なんかこう、ね、単なるギターの先生とか、なんかこの YouTuber とかじゃなくて、なんかこう、演奏家として、音楽家として、なんかこう、しっかりとこう、動いてみたいなっていうのはすごくあるんです。で、これは具体的にね、いつ頃に何する、いつ頃に何するとかって決まってないんだけれども、目標決めてないんだけれども、少なからずなんかこうね、CD とかアルバムとか作ったりするぐらいには、なんかちゃんとこうね、アーティスト活動みたいなのを、ちゃんとやっていきたいなって、なんか、すごく思っているんですよ。それはその捨てるとはまた別で、2020年中に達成したい目標、達成する目標として持ってるんですけども、ちょっとこの辺は、また、続行、なんかライブとかツアーとかあると思うんで、その辺は続行を待っていただければ幸いなんですけれども、楽しみに待っていただけますと幸いでございます。そんな感じ、2020年の挨拶動画は以上でございます。お、今回もなかなかいい感じで20分投げ。よく喋るな、俺。そんな感じでございます。まあ、いろいろベラベラと喋りましたけれども、少しでもね、おっと気づいたりとか、なんかこうね、いいものをね、与えられていればいいんだけれども、まあ、今年も1年頑張りましょうということでございますよ。そんな塩梅でございます。それでは最後にまた締めくくりになりますが、皆様2020年、明けましておめでとうございます。ほんまに今年も1年、滝沢和成を何卒よろしくお願いいたします。ちなみに YouTube の動画更新もちょっくら捨てる環境のうちの一つなので、毎週土曜日更新とかは今年もしません。僕が何かを手に入れてみんなこれ見てみてっていう風にモチベーション上がったりとか、何か新しいテクニックを身につけてみんなこれしちゃってやってやってみたいな感じでモチベーションが上がらない限りはちょっくら更新をサボり続けますので、その辺はよろしくお願いいたします。という感じでまた違う動画でお会いいたしましょう。バッハッハーってやらないと、またこいつ早口やってカッコ笑って言われちゃうからね。さよならー。